じちゃん、ここどこ？どこだかわかんないよ。坊や、お前ここから一人で帰れっか？アパートへ？うん。帰れないよ。方角わかんないもん。おい、ちょっと頼むぞ。どちらまでいらっしゃいますか？なんでもいいや。この道まっすぐやってくれ。ああ、まっすぐですか。さあどうぞ。